2026年はどうなるかって話をしようと思います。毎年恒例、来年予測ですね。予測って、どうやってやるのって言ったら、予測私外れない人なので、やり方がやっぱあって、普通の人は大体外れるのよね。でそれにはいろんな、やり方が間違ってるとか、バイアスがかかりすぎるとか、いろんなことがあって、でそれを外さないためのテクニックってどうしても必要なのよね。その時にこういう5つぐらいのことを考えている。で例えばの話、本質って何かって言ったら、単純に言うと法則性で法則性ってあんま崩れないからこそ法則性なわけでそれが一つ目。二つ目に対極を見ましょうって言った時に、なんか細かい話でそれの影響とか言う人っていっぱいいるんだけれども、それってその全体見た時にさまつなことっていっぱいあるので、全体をちゃんと見てそれがどう動くかって考えましょうね。2点目で、3番目に重要性がそれぞれあって、で因果関係っていうか、その因果関係の決定力が高いものもあればすごい低いものもあって関係ないものもあるわけなので、その重要性を分けていくことも大事。あと4点目に長期的に物事を少し見なければいけなくて、短期の話って1、2ヶ月起こるかもしれないけれども、それって3ヶ月後には戻しますみたいな話、そんなことを予測しててもしょうがないので、少し長期目線で物事を考える。あとはこういう予測って無責任な人いっぱいいるので、これは生き方の問題だと思うんだけども、私は無責任あんま好きじゃないので、責任持って当てに行くということが大事だろうというふうには思っている。でその時に、逆のことを考えた方が、私は何が言いたいかっていうのが分かる。で、よく言われるのは、これは例えば YouTube とかでも呼ばれたりするのは、トピックが大体ニュースだったりする。でニュースと結びつけるとビューは取りやすい、単純に言うと。でそういうことを狙ってやっているその媒体も多いし、そうやらないとテレビで言うと視聴率みたいなもの、YouTube で言うと再生回数であるとか、そういったものは取りやすいものってこれだったりするわけだけど、これって、大したことない話、その日は重要かもしれないけれども、明日になればなんてことない話っていっぱいあるわけなので、それよりもこっちの方が圧倒的に大事。なのでニュースって私はあんまり重要視してないというか、それにかこつけて話をすること自体がナンセンスだと思ってる。で対極の話で言うと枝葉って話になるし、重要性って話になるとさまつな話っていうのがいっぱいあるし、不益と流行って言葉があるんだけど、不益っていうのは変わらないものってことね。で逆に流行するものっていうのは一過性のものってことなので、短期的な話、短期の話ばっかりしてても予測って当たんないので、長期的に何が一番因果関係があって、変わっていくかっていう話をしなければいけない。あとは無責任な人いっぱいいるので、誰を信じるかっていった時に、ご自由にやっていただいて結構だと思うんですけれども、実績を見ればいい話、言ったら言いっぱなしで、その検証もしない人たちっていっぱいいるんだよね。シンクタンクでもいっぱいいるわけで、私たちはねそれはしない。なぜかって言ったら、そんな年バリューがあるわけではないし、外したらおしまいだと思ってるので、だし自分たちの生き方として、当てないと人を幸せにできないんだから、当てるしかないでしょって思ってる。でなのでどんどん難しいことでも当てに行くわけなので、当たらなかったら本当にごめんなさいっていう感じになるわけなので、そこまでやんなきゃいけないと思ってる。でどういうふうに取り組んだ時に、まずね物の見方っていうのを少し変えた方がいい。予測する時っていうのは、現在時点をどのように見るかといったら、実績があるのは過去なので、不動産の場合は過去の例えば制約の事例であるとか、過去の因果関係であるとか、それはそれで大事、なわけだけれども、そればっかりにとらわれてると未来を読み間違えることになるし、私はどう考えるかって言ったら、未来をまず当てに行って、そこから現在を見る。でそうすると現在の見え方が変わる。例えば相場がこうやって上がってるんであれば、過去から見たら今の価格は高すぎるからなんとかかんとかっていう人はいるし、そんなこと思ったこともないし、それってなんでそんなこと言うのかもよくわかんない。それよりも戦略的に考えた時に、将来こうなるって分かってるんであれば、だからこそ今買っといた方がいいって話になるわけで、物事ってどういうふうに見るかっていうのが非常に重要なことで、それができない人たちがいっぱいいる。なので、そういう人たちと話してもしょうがないっていう感じで私は思ってるけれども、そうやって考えるとね、過去っていうのは過去のバイアスがかかる。でそれって一般庶民が下手な学習してるのと一緒で、過去は教科書に載ってるものみたいな感じで、
で、そこから考えてやるわけだけれども、結局これってうまくいかない。教科書だけ分かった上で、今をきちんと捉えられて、そこから戦略的に立てられるかって言ったら、そんな人見たことない。で、逆に、未来が分かって、そこから達観して、全体がこうやって動いていくっていうのが分かってしまえば、戦略的に物事を考えることができるし、それができる人って本質的なものを理解している。なので、これは比較的私は成功しやすいと思っていて、で、だからこそ皆さんの含み益は出るわけであります。で、なので、この現在をどう見るか、今こう動いてる時に、それがこのままこの通りで動くのか、そうじゃなくなるのかというのは、いろんな意味で達観しなければいけないとは思っていますと。じゃあ具体的に何かあったと。2026年に起こること。マンション価格の高騰はもちろん続きますと。で、正直ね、去年と今年で変わるかとか、今年と来年で大きく変わるかって言ったら、そんなに大きく変わらないのよ。で、なので、それのメカニズムを分かった上で、だからこそどうするっていうふうに考えなきゃいけないですね。そこから何が変化するかということを理解しなければいけない。で、二つ目に金利上昇し続けるわけで、ここから下がるなんてないので、利上げのタイミングが多少遅れることがあったとしても、今後も上がり続けることになりますと。で、家賃も上がり続けていますと、これからはもっと上がるわけなんだけれども、それも必死な状況。これも外れない。で、次に物価も上がり続けますと、日本だけ取り残されてデフレで残っていくって話にはなんなくて、どうしても世界の中での日本の位置づけ。で、っていう話になると、為替の影響ももちろん受けるわけだし、その世界中の物価の影響を続けるわけなので、日本だけ別個でっていう話にはなり得ない。で、そうなると、これらのものっていうのは、基本大なり小なりそのように動きますと。で、その中にあって、その対策っていうのは何かというと、まず価格が上がるということに対しては、急騰しているので、それの抑止の見せしめが起こる可能性は十分あると思っていますと。で、見せしめなので、それに対してトピックとして、トピックメイキングな話が出てくる可能性はもちろんありますよと。で、だからといって大きなトレンドが変わるのかって言ったら、今の上がり方が少しゆっくりになるだけの話で、上がることは上がるので、それはあんまり気にしなくてもいいかなというふうに思っている。ただ見せしめはそのうち来るだろうと思っていますと。次に変動金利の話を、変動金利だからうんぬんって個人でも相談される人多いんだけれども、これ何の問題なのか全然私には分かんなくて、金利っていつ借りてもそのタイミングの適正な金利に変えられていってしまうわけなので、早めに借りていようが遅く借りていようが、金利は調整されてしまうわけですよ。で、なのでこれによって行動パターンが変わるって話はないので、単純に価格が上がるんだから早めに買うべきであって、その金利なんか見てて、で、遅めに借りるとかいう話はないので、それってこんなこと考えてもしょうがないから、私はね、私も借りているので、金利2回ぐらいも上げられた。で、頭くるほど上げられるわけだけど、見ないようにしてる、単純に言うと。見たところでそんなに高い金利ではないし、客観的に過去の金利と比べたら。で、っていうのと、なんで金利が下がってる局面で、銀行下げてくれなかったんだろうと思ったりもして、だってそうでしょ。上げる時だけさ、軒並み上げて、で、下がるべき時には下げないっていう。それって銀行の差配なのよね。で、あれはあれでちょっと言いたいことはいろいろあるけれども、でも、金利って、正直考える要素にならない。で、3つ目に家賃上昇。もう、これ更新の時にも来るからね、もうこれから。今はもうすでに来てるし、私はそれを運用してる会社をコンサルもしてるので、上げろ上げろって言ってるし、どういう時にどういうふうなロジックでどのくらい上げるのかっていうことも明確に言っているし、この流れっていうのはもう変えられない。ので、引っ越さなくても家賃も上がりますよ、これから。で、あと、インフレ時に何をすべきかってことを考えるべき。インフレしてるわけでしょ。金利上がってるわけでしょ。で、家賃も上がってるわけでしょ。これも全部インフレの起こしてることよね。インフレの時に何すんのって。で、インフレの時はね、お金借りるの。なんでかって言ったら、現金の価値がどんどん落ちていくわけ。で、だってインフレしてるんだから、物の価値が上がっていくってことは、現金の価値がどんどん下がってるってこと。で、ということは、前倒しでお金借りといたら、そっちの方が得っていう話になるのね。
なので住宅ローン組むべきなのよ。でインフレの時ほどそれをすべきって話なので、家買ってない人は家買うべきって話もちろんになるし、すでに持ってる人っていうのは、次の戦略を考える時期に来ているというふうに思う。でそれは以前にもお話ししたように、次のステップとして売却するであるとか、いうようなことは、終の住処をそろそろ考える人たちも増えてきていると思うので、その選択肢っていうのはいくつかあって。で私は戸建てに引っ越そうかなと本気で思ってるけれども、そういう選択肢もありなんだということを考えながら今後の戦略を立てるべきだというふうに思っています。